都は省エネ家電の普及促進のために都民に向けて東京ゼロエミポイントを付与し、ポイント分を店舗で値引きできる制度を進めています。小池都知事は22日の会見で、熱中症対策として高齢者と障害者が省エネ性能の高いエアコンを購入する際に付与するポイントを今月30日から現行の1万円分から8万円分に増額すると発表しました。ポイント付与をですね、最大限の8万円にまで大幅拡充をいたしまして、省エネエアコンの購入を強力に後押しをしてまいります。小池知事は迷わずにエアコンを使ってほしいと呼びかけました。